I wanna go there sometime. I wanna go っていうかですね。I want to go と言ってももちろんいいんですけど、多分これは I wanna go っていう感じで言うと思います。Go there そこに行きたいっていうことですね。だここでもまた出てくるんですけれどもね、英語は場所が先に来ます。だから I wanna go there そこにどこに行きたい。そしていつね、sometime。この順番は about でいいので、なんとなく頭に入れておくと、いつもこの文章を作るときにとってもね、気持ちが楽になりますね。はい。そして、sometime っていうのは、いつか行きたい。これちょっと間違えるといけないのが、sometimes っていう、sometimes って S がつくパターンと、この sometime っていうのは微妙に違うので、これね、sometime。これは、いつかっていう意味になります。someday, someday over the rainbow みたいな感じの sometime っていう感じです。で、ここに S がついたパターンですね。ここに S がついちゃってるパターンっていうのは、Sometimes, do you eat、bread in the morning? Well, sometimes, but I prefer to, you know,、eat rice instead of bread.ね、私はちょっとご飯を食べるかな、朝は。うん、でも、時々はパンも食べるよ。この時々っていう時にはこの S がついているので、この sometime と sometimes をちょっとですね、頭の中で、うんうんと覚えておいてください。